静かになった。こんばんは。そう、メガネね、なんかメガネの上に座っちゃってベッドにメガネ置いとったんじゃけど、そう、メガネの上に座っちゃってで、ん？と思ったらめっちゃ歪んどったんよ。めっちゃさ悲しかった、本当に。そう、座っちゃったの。メガネ屋さんに持って行ってみます。メガネがめっちゃ歪んだんですよ、ストーリーに載せたんじゃけど。そう、やっちまいました、本当に。違う、ケースとかのあれやなくて、普通に一回メガネ外しとったんよ。でもすぐかけるけベッドのに普通に置いとったんやけど、置いとることを忘れて上に座っちゃって、悔しいです。昨日さ、サルピと同室だったっけ、めっちゃ笑いました。でもそれでめっちゃ笑ったし、なんか今日早起きだったんですよ、私。で、早く寝んといけんのに、もうサルピともずっと話して、なんかもうよくわからんこと。サラピと何の話するの？なんか昨日の後半1時間ぐらいは多分サラピのカメラホルダーの動画を見ながらずっと笑ってました。なんかね、リコチの面白い動画がめっちゃあるんですよ。リコチって面白いじゃないですか。サラピはね、動画いっぱい普段から撮るタイプやけん、リコチの面白い瞬間がいっぱい詰まっとって、サラピのカメラホルダーに。でも一つ、もうなんかお腹ちぎれて破裂しそうなぐらい面白くって、面白いリコチの動画があって、それを6回7回ぐらい、ちょっともう一回見せてって言って見て、そのたんびにもう意味わからんぐらい、もう二人とも引き笑いで、もうめっちゃ面白くって、もうね、最高と思って。で、今日さ、リコチもうめっちゃ面白くて、今日も面白いです、本当に。さあ、私本気の何、なんか普通に面白いことは普通の笑い方なんじゃけど、もう無理、面白くて無理ってなった時は引き笑いになるんですよ。もう
でもサルピも引き笑いやけ、もう二人とも声出んくて そう、面白かった。なんかね、クラコンでや、収録でやったことをサラピの携帯にもやっとるみたいなやつだった。そう、西尾さん、築城ありがとうございます。お城ありがとう。西尾さん、お城ありがとうございます。ゴーン西尾さん、今日もお疲れ様です。もうさ、伝わりますか？私の顔から眠いっていう とほわーんって感じ。今畜生が趣味になりました贅沢な趣味。私も城作るの趣味にしたいの。ありがとうございます。一枚でそっと外出してたのって、そのパーカー、そう、今日もパーカーでした。なんか TikTok に書いたのは、その動画が、ん？あ、Twitter に書いたのは動画がパーカーだったけ書いたんじゃけど、思えば今日もパーカー一枚でしたね。楽ちんだから最高です。なんと TikTok のフォロワーさんが1万人になりました。わお 皆さん本当にありがとうございます。感謝。これからも毎日投稿していきます。今日ね、3個ぐらい踊っとる動画撮ったっけ。早く載せたい。
今からコメントするね。ありがとう。あの配信終わってから見るわ。ありがとうございます。今日はね、あのうどんにハマっとるっていうのを書いたんやけど、そう、うどんにハマってるんですよ。なんか福ちゃんが今日隣で朝5時からうどん食べよって、そうで、私それあのセブンのうどんなんですよ、冷たいやつ。それ私めっちゃ食べたくて、てかめっちゃ好きなんですよ。最近結構セブンでご飯買うときにそれがあったらそれを絶対食べるぐらい好きで、で昨日の夜それがめっちゃ食べたかったんですよ。でまいちゃんにもううどん食べたい、うどん食べたいっていっぱい言っとったぐらい食べたくて、でもなかったんよ最寄りのセブンに。でウェーンってなって、そう撮ったらその次の日の朝に福ちゃんが朝5時から隣で食べ始めて、もうはぁってなって、で夜食べました。それをめっちゃ美味しい。なんかね、サラピが言いよったんやけど、新しく期間限定か分からんけど、明太子のそのうどんがセブンで出るみたいな。聞いて、あるんや。ほんまに食べたい。私丸亀とか行くときはだいたい、なんかお父さんがさ丸亀うどん好きでちょこちょこ行ってたんですよ、小さい頃も。で私は明太釜玉、明太なんちゃら、明太子の冷たいやつ食べてましたね、だいたい。じゃけ絶対食べたいセブンのやつ。なんかバスで食べてたんですよ、うどんを。で私の前の席にサルピが座っとって、で普通に今日は明太子じゃない普通のうどん食べやったんだけど、そしたら半分ぐらい食べたところで急にサルピがバッて後ろ向いてきて、バスの中真っ暗だったんですよ。で最初気づかんくて、なんかサルピが後ろ向いとることに。私イヤホンつけて YouTube 見ながらさご飯食べよったっけ。でもサビがそう後ろ向いて、え、それ明太子のやつって言われて、いや普通のうどんよって言って、明太子の匂いがめっちゃしたって言ってて、なんか鼻がいいんか悪いんかよくわからん。明太子の違いですね。サルピ配信でうどん食べてたわ。え、今日？今？なんかマイク触っとる？え？触ってないですよ、何も。さっき食べてたよ、マジ？やっぱうどんはね。めっちゃガサガサ言ってた。え？何もしてなかったよね。ねえねえ。うち？うん。じゃあ何もしてないよね、ガサガサ。うん。うちのこと？ガサガサしとったのあっちで。いや今ガサガサしとったんだと思う。めっちゃガサゴソ音が鳴ってたよって。してないです。
なんでやろ。ええビニール袋なんちゃらビニール袋みたいな音だって。マイクに触ってない。マイクにでも普通に腕に乗せとるって感じ、支えるために。結構長い時間してましたね。ちょっともう一回マイク触ってみます。あ、今も同じ音してる。どうですか、うん、ガサガサします。ちょっと違う。ガサガサします。あ、これあ、それこれ今これはですねヨギボーのクッション。そんなにヨギボーのクッションに置いて、でもここにクッションがあるんですよ。そんなに音する。こっち側そんなに動かしてみるこれ。いや、いい。やっぱ気になる。今からちょっとやるので皆さん注意してください。ちょっと音出して。出した。これ無音にしとるの。出してって言ったじゃん。あ、やば。面白い。びっくりじゃない。こっちだったらさ、全然そんな音せんよね。びっくりした。怪奇現象かと思った。なんかみんなが急になんか音がするっていう気。なんか無意識にしてしまいそう。気をつけます。本当だね、めっちゃ大きかった。びっくりした。想像の何倍も大きい音だった。今日カラコンしてないの。めっちゃ久々にカラコンしなかった。今はもうコンタクト取って裸眼なんじゃけど。そう、自分の目の色皆さん、あ、テロップに TikTok 見てねってさ。あ、
何回か前のさ配信でこれから毎回テロップにこれ書こうって言ったのに、それ以来一回も書いてなかった。そういえば、うん、満を持しての登場です。今なら寝落ちチャレンジできる。なんか目つむって1分間目つむって寝とるか寝てないか検証したいぐらい。でもなんだかんだね、年気がするよね。なんか配信しとるっていう意識があるけ。妹さんそれに近いことやった。やったね。なんか不眠耐久でなんか真っ暗で絶対目つぶらんといけんみたいな、最後の方の時間それだったよね。私は確かそれでやられた気がする。2回目のアウト。楽しかったな、不眠耐久。本当に楽しかった。なんかメンバーも最高だったし、普通にさ寝れん戦いなのは大変な戦いじゃけど、それ以外は適度に運動していい汗かいてめっちゃ美味しいご飯食べて温泉も入って、でベッドでゴロゴロしながらみんなで女子会みたいな感じで、そうめっちゃ楽しかったよね、ほんまに。不眠耐久じゃけさ次の日休みにしてくれとって、じゃけ次の日もう一回みんなで朝お風呂入ってご飯も行って朝食バイキングで家帰って寝るっていう、そうめっちゃいい2日間でしたね。待って、ほのたんの石田千穂の歌、待って、懐かしすぎる。石田千穂の歌なんかありましたね。どんなあれやったっけ、なんかメロディーと歌詞だったっけ、ちょっと思い出せんな。でもなんかそんなんもあった気がする。
あ、そんなんかもなんか意外とうるさい石田地方みたいな、そうそんなんの時はちょっとメロディー思い出せんけど、うん、懐かしい。意外じゃないけど確かに。でもその頃不眠耐久の時時代は何年前だろう、もう4年前とかぐらいじゃけ、もうちょっと私のファンの人うるさいっていうの知っとったじゃろうけど、公演の時とかさ全然喋れてなかったっけさ、その頃じゃけ意外なんか。楽しかったな。おしゃべりなんですか。めっちゃ日によるし、時と場合によるけど、でもなんか今ふと思ったら、舞ちゃんとおるときにおしゃべりかも。おしゃべりというかなんか意味わからんことをまいちゃん撮るときはいっぱい言ってる気がする。なんかそう、まいちゃんなんかいっぱい笑ってくれるけ、なんでもあんまり考えずなんか思ったことポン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 言いよる。でも基本私も聞き役かも、普通に過ごしてる時。そんな石田千穂でした。新しい締め方。そんな石田千穂配信でした。ちゃんちゃん。そろそろランキングを読みたいと思います。20位 FB さん、19位ポルダーアグリさん、18位タカボンさん、17位世界ユさん、16位中安さん、15位ディノッゾさん、14位キョンシーさん、13位ナマハゲさん、12位ヒロロンさん、11位ヌルディンさん、10位フークロさん、9位のりふみさん、8位しゅろうけんさん、7位岡山オレンジさん、ラッキーセブン。6位ブルーさん、5位つりけんさん、4位神戸はまた亀戸籍にいますねコーラさん、
サイ、のぞみやんごうさん。スリースリー。2、宮川和幸さん。ツーツー。そしてそして、第1位は、ピュルルピュン。西尾さん。イェーイイェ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 イ。ありがとうございます。感謝の極みです。イェイ。ありがとう。築城も趣味の築城をしていただきありがとうございました。こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。感謝の極みです。それでは皆さん、今日月曜日ですよ。びっくり。私今日サーヤンに今日土曜日っていう話をしたんですよ。なんかなんでか知らんけど今日が土曜日っていう感覚がめっちゃあって、そしたらサーヤンがえ？みたいなそうそう月曜日ですよって言いそう。え、ね、自分でもなんか上手に真似できたと思った今そう、え、これサーヤンよく言うよね、このえの言い方そう、土曜日はやばいよね、日曜日でもない、間違えたな、まあ、月曜日ということで皆さん週の初めだったんですね、世間はお疲れ様です。今週も頑張りましょう。のんびり行きましょう。ということで、じゃあ終わりたいと思います。皆さんありがとうございました。おやすみなさーい。